一般的鸟仔尾溜拢长长直直，不过伫咧日本的Nagasaki所有被背下的鸟，因的尾溜拢短短呀，有的阁翘起来，互人号做麒麟尾。医学研究应该是近亲拓种基因突变，不过日本人相信这款尾溜会当甲好运交过来。好伴鸟蜜酱真享受游客安搭，卷起来尾，佮安尼悬悬翘起来。日本长崎当地有将近8成鸟啊，尾拢是麒麟尾，是日本其他地区麒麟尾鸟数量的2倍。2019年，当地也佮伫日本上内中型石桥目镜桥边啊，成立专门的新社祈求鸟健康长寿。オマガリネコなんですけれども、要は尻尾の骨の遺伝子がいびつな形の、形で生まれてくる遺伝子を持った子たちの総称となります。尻尾の形もですね、鍵尻尾、単尾の団子尻尾いろいろあるんですけれども、みんな幸せを引っ掛けてきてくれる幸運の尻尾と言われております。过去研究显示，日本鸟儿是伫西元6世纪，佛教火星为传教保护船顶的中国经文，为中国将鸟儿带上船来掠鸟鼠。当起麒麟尾鸟的起源是伫17到19世纪的时阵，日本在海禁锁国时期，迄时阵唯一对外开放港口就伫当起。伫荷兰东印度公司的起点也才达到真济麒麟尾鸟，因对上船对于定船保护船顶为达那亚运向日本的货物来到当起。另外，麒麟尾鸟数量侪原因，鸟科诊所所长山本忠信认为，真可能因为日本锁国期間，鳥伫高熱嘅環境生活造成基因突變。イギリスだとマンクスっていう有名な猫がいます。マンクスはもう尾が完全に欠損しているような猫なんですけども、でその猫も結局マントっていうですね、イギリスの島に生まれた猫なので。やっぱ同じような環境が揃うと、そういった曲がり猫っていうのは発生するのかなと思います。即马麒麟尾鸟已经正做当徛当地吸引游客特色之一，是被少爱鸟的人雕成地之一。国民也希望透过这鸟甲新车带动当地经济。公司新闻陈时东朋友。